8月18日日曜日、若干強め。スイス出発前の新一さん Z アルプス調整しております。今日はタンデムもシングルもたくさんです。ワイドになってます。11時7分、テイクオフ。よっちゃんのフォロワー。よっちゃんのフォロワーです。いやいや、フォロワーしてないけど。見るけどフォロワーねしてない。なぜか。11時5分テイクオフ。若干強弱はあるんですがね、そこまではないですね。飛べないほどはない。むしろ弱い時はちょっと弱すぎるぐらいの風になりますね。これ以上強くならないことを見ながらですね、行きましょう。ちょっと強いね。ちょっと強いね。様子見ながらやね。北尾根行けるかな。北尾根到着。上がるかな。100ぐらいはねコードロスしてるんでね、ここでちょっと上げていかんとね。北入ってるね。やっぱりしっかり上げていこう。山に沿ってターンしようかね。よし、ここでちょっと上げてからテイクオフ前に戻りましょう。それぐらいしかないわ、この強風の時はね。北尾根で600。ちょっと戻ろうかね。もう降りていいね。これは楽しくはないわ。降ろそう。雨もね分からんのでね、今日はもうほんとショートフライト、安全、リスクは取らない。飛んどるがな。リスク取らないと言いながら、あなた飛んどるがな。降ろしましょう。フライトタイム6分。ちょっとあれだね、吹き流しも降ってきてるね。降ろしましょう。ちょっとあれやな、高いなこれ。下ろすにはちょっとコード処理してからね下ろします。だいぶ北だね。
下がらんね。前出そうか。ちょっと前出そうか。ちょっと前出してからコード処理します。下がりたいんやけどね、下がらんのよ。あらダメや。もう一回やね。
そこ行くよ。そこ行く。動じない。14分。